こんにちは、和田健です。バルセロナの旅2日目、朝8時半からカサバトリョとカタルーニャ音楽堂を見学して、今は世界遺産のグエル邸に向かって歩いているところです。今目の前に見えているのはバルセロナの大聖堂です。サンタ・エウラリア大聖堂と呼ばれ、旧市街のゴシック地区にそびえるバルセロナで唯一の大聖堂です。約150年かけて建設された草原な教会は、街のシンボルとしてバルセロナ市民はもちろん、世界中の観光客に愛され続けています。現在の時刻は昼の12時半。朝からカサバトリョとカタルーニャ音楽堂を見学して歩き続けているので、かなりお腹が空いてきましたが、グエル邸を見学してからバルセロナ市民の台所と呼ばれるブケリア市場でお昼ご飯にしようと思います。今歩いているのはランブラス通りと呼ばれるバルセロナを代表するメインストリートです。バルセロナの中心部から海辺まで続く長さ 1.2 キロの並木道で、たくさんのレストランが並んでいます。グエル邸の入り口が見えてきました。グエル邸はガウディが建築家として活動を始めた頃の1886年から90年にかけて、年齢でいうと30代半ばから40歳手前にかけて作った作品です。ここは当時馬車を駐車していたスペースです。天井は植物をモチーフとしたセラミックのモザイクで装飾されています。ここは農作物を貯蔵したり、馬が出入りする空間でさまざまな虫が集まってきたので、ガウディは素材にセラミックを使用することによって、この空間の掃除が簡単にできるように配慮したのです。馬車湖からスロープを下っていくと、地下にある厩舎にたどり着きます。建物の重みを支えるための分厚い壁の代わりに、上部がキノコ状になった太い柱を配置することによって、人や馬がより自由に歩き回れる空間を作っており、多様な目的に活用できるスペースになっています。素焼きのレンガだけで構成されるさまざまな要素が一体となって、ガウディの作品を象徴する独自の景観を作り出しています。厩舎には井戸や水槽、そして藁を積んでおくスペースがありましたが、その他にも馬の世話係の部屋もここにありました。グエル邸は非常に効率の良い優れた換気システムを備えているのですが、地下スペースにも換気口が整備されているのが特徴です。降りてきた時と同じスロープを逆にたどって1階へ戻り、見学を続けます。部屋の奥にはグエル邸のタッチ式模型があり、外装の建築的および装飾的なディテールをすべて再現した建物の複製を見て触れることができます。1階玄関ホールから2階に続く階段を上っていきます。階段を覆っているモダンな絨毯はガウディのオリジナルのデザインをもとに作られたものです。また空間デザインを統一するため、ガウディは階段両側の壁は細長い柱を配置して中楼風に装飾しました。階段の上に見える美しいステンドグラス、これはガウディ自らがデザインしたもので、カタルーニャの旗に描かれている4本のラインを表しています。今中2階のホールからメインフロアに上がっていくところですが、メインフロアに続く階段はその先に広がる空間の豪華さを予告するような趣を見せています。石材で覆われた階段の壁は1段目から各段の床近くの部分に同じ石材で作られた台石が施されています。こうして作られたハーモニーを崩さないよう、通常階段に設置される手すりをここではあえてつけていません。ここは家族の団らんのために使われたプライベートなスペースで、団らんの間にあるピアノは19世紀に作られたエラールで、かつてグエル家の人たちがこの場所に置いていたピアノと同じブランドのものです。ステンドグラスはアラブ風の幾何学模様で、色彩豊かでとても美しいです。太陽の光が入っているのがよくわかりますね。
団らんの間にあるベンチは部屋のアーチ型に合わせて作られています。ガウディは自ら画期的なシステムを考案して張り出し窓をブラインドで囲み、換気調節や太陽光の微妙な調節を可能にしました。ベンチの背もたれは花のモチーフを元にしてコルドバンと呼ばれる打ち出し細工を施した革で上張りされています。このコルドバンはコルドバの町で伝統的な技術を用いて作られるオリジナルを忠実に複製したものです。それでは団らんの間からテラスに移動して、テラスから後部ファサードを見てみましょう。先ほど室内から見たステンドグラスですが、やはり外から見てもとても美しいです。左手に目を移すと、ガウディが考案したブラインドで囲んだ張り出し窓が見えます。テラス側から窓を見ると、換気調節や太陽光の微妙な調節ができることがよくわかります。中央サロンに通じているこの部屋は失われた足跡の間と呼ばれ、当時のグエル家の経済力と社会的地位を反映して過剰ともいえる装飾が施されています。ここは狭い空間を広く見せるガウディの建築的技量が発揮されている場所でもあります。3本ずつ同じ土台に乗せた高さの異なる柱を配置することによって、張り出し窓の光あふれるスペースが室内の空間と見事に融合しています。ここはかつて応接間として使われていた場所で、オーク材に金箔張りの単鉄で装飾を施した天井は圧巻の一言です。グエル氏は金に糸目をつけずに贅を尽くした装飾を好んだので、邸宅の建設期間中、秘書や会計担当者は頭を悩ませ続けたそうです。それでは中央サロンに入っていきます。このサロンは邸宅の最も重要な場所で、居住スペースはこの周りに構築されています。サロンの天井は放物線の形をした独特のドームになっていますが、そのドームを支えているのは同様に放物線上の4つのアーチで、それらは壁からの張り出しに支えられています。目の前にあるのは礼拝堂で、扉を開けると広間全体が宗教的空間となり、閉じれば本来の広間に戻るという空間の多目的利用を可能にしています。ここは楽団席です。コンサートなどが行われた際には、サロンを拡張したこのスペースにオーケストラが配置されました。グエル家は皆熱心な音楽ファンだったそうで、このサロンでは多くの演奏会が開催されました。楽団席はアラビア風の衣装が施された木製のついたてによってサロンから仕切られています。このついたてはスペイン風イスラム建築を愛したグエル氏の趣向を表す一例と言えます。ついたては黒と紫色でできていて、牛の角を使った象眼が施されています。ここからは空間の組み合わせ、中央サロンのボリューム、内部に作られた大窓、柱、アーチ、格子扉の配置などを見ることができますが、全体として高い透明度と大きな広がりを感じさせます。このような空間利用法によって、実際は80平米しかないサロンが広く感じられたのです。それでは最後に屋上を見学します。あふれんばかりの想像力を発揮したガウディは、土台と胴体とその上に乗せた非常に独特なデザインのキノコの傘によって、伝統的な煙突という存在を色とりどりの魅力的な彫刻作品に生まれ変わらせました。これらの煙突のうち15個は邸宅内の暖炉に通じていて、それ以外のものは厨房からの煙の出口として
あるいは換気口として作られたものです。屋上中央には中央サロンの天井を形成し、外部からの光を取り入れているドームの先端をなす15メートルの塔が見えます。この塔はガラス化した砂岩によって覆われていますが、この素材はグエル家の農場で使われていたかまどの内壁から切り出されたものです。この素材が水分を吸収せず湿気を防ぐことを知っていたガウディは、廃棄物を非常にユニークな形で再利用したわけです。今目の前に見えている背の低い煙突たちは、セラミック、ガラス、大理石、ガラス化した砂岩や磁器などを用いたトレンカディスと呼ばれる装飾です。この装飾方法はガウディがグエル邸で用いたすべてのトレンカディスの起源となるものです。この煙突にはヤモリでしょうか、生き物がくっついています。ガウディの遊び心を感じますね。これでグエル邸の見学は終了です。屋上のカラフルでユニークな煙突は写真映えもバッチリですので、バルセロナに来たらぜひ立ち寄ってみてください。動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひ動画の高評価やコメント、そしてチャンネル登録をお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。